ンポン。こんにちは。なんだこの背景は。俺と目を合わせると石化するぜ。何このアホは。なんかノーキャンピがすげえ。ここが少女漫画空間。何それ。みんな少女漫画に出てくるキャラのようにキラキラに変身することになります。ここでは私はイケメンで、ノーキャンピの化身でしょ。葵ちゃんはヒロインのストーカーで、キラキラになれよ。ついなちゃんは漫画の吹き出しのナレーターで、せめてキャラであれ。茜はヒロインをいじめる集団の一番端っこにいるやつ。ちょっとここが少女漫画空間。バカみて、ヒロインはあかりちゃんね。いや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 、やらんって。うん、でもか弱いヒロイン役なんてあかりちゃんしかできないんだけどな。バカ任せろよお前。ちょろすぎくさくされっつご。おいしばくぞ。それは下校中のこと。ふんふんふん。え、さっきから俺のこと見てるけど何か用か。うわ、喋った気も。へ、面白え女。お前の方が面白えんだよしばくぞ。ここは修羅場の僕のだぞ。違う、私のものだ。あ、これはあれやな、三角関係的なやつやな。やめて、私のために争わないで。はぁ、タケノコの里を取り合ってただけですが。うちを取り合えや。あ、あかりさん今日も可愛いですな。やば、ストーカー、助けて。ふへへ、観念しろ。お前は助けろや。え、イケメン役ならヒロインが襲われてたら普通助ける野郎がボケ。やめろ。ゆかりさん、助けに来てくれたのね。ストーカー君、やめとけ。こいつは危険すぎる。おい、こら。ストーカーするなら私に従え。君を、ちむどんどんさせてあげる。おい、私も、ちむどんどんしたい。おい、こら。さあて、真打ち、登場。あ、もう終わりです。ちょっと何ですか、もう。手だをよこせ。はあ。あ、ビモケンピだ。ビモケンピ。美味しそうだね。はい、どうぞ。わーい。はい、みんな撤収。片付け。あいつ、アカネちゃんの扱いだけプロ級なのなんなにゃ。ちなみに、イモケンピが凶器として使われた漫画をご存知ですか？はあ、そんなのあるわけない。イモケンピで眉間を一撃されてる。発想が自由でいいですよね。せやな。